せていただきます。タイトルはワードキャンプの作り方、そしてワードキャンプジャパンリニューアル、チームでするコントリビュート、ぬかが純子さん、小原千秋さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。していきたいと思います。今日お話しすることはこんな感じで考えています。で、最初にちょっと自己紹介させていただきます と、ぬかが純子と申します。フリーランスのウェブデザイナーをしています。でワードキャンプ関西っていうのを2014年にやったんですけど、その時の実行委員長をしていました。今海島という島に住んでいます。で、今度、ワードキャンプ海島2018があって副実行委員長をしています。で、海島ではこのご飯を食べる前ためのなりわいとは別でフリーランスのウェブデザイン、NPO 法人海島図書館というのをしています。ツイッターとかフェイスブックとか気軽に友達申請とかフォローとかしてください。で、さっきもちょっと自己紹介で言ったこのワードキャンプ海島2018なんですけど、大体こういうのみんな最後にやりますって言うんですけど、最初に言っちゃいます。今もうチケットがなくなってて、なんか数時間で売り切れてしまうっていうことがあったんですけど、6月5日に追加発売があるので、6月5日の12時半から、枚数多くないんですけど、よかったら来てください。では、今そういうふうにこうワードキャンプってっていう話をしたので、ワードキャンプってっていう話を進めていきたいと思います。で、今回2人で話をするんですけど、主に私が話をして、ちょっと一部千秋さんに話をしてもらう予定になっています。でワードキャンプって今まあここもワードキャンプでみんな来てて、あ、こういうのがワードキャンプなんだっていうふうに、実感はされていると思うんですけど、そもそも何っていうと、世界中で行われているボランティアによって運営されているワードプレスに特化したイベントです。で、なんかワードキャンプに共通したガイドラインっていうのがあって、これはルールではなくてガイドラインなんですけど、基本的にワードプレスに関するイベントですよ、当たり前のようなんですけど、ワードプレスに関するイベントにしてください。あ と、チケット価格は抑えましょう。今回もそんなに高くなかったと思うんですけど、すごい高額なセミナーみたいなものではなくて、みんなで参加しやすいものにしましょうっていう。それから、オープンさ、多様性、コミュニティとの共有っていうふうに言ってるんですけど、なんかあらゆる人を排除せずに受け入れましょうっていうことですね。で、割とあと特色があるのは地域コミュニティによるものですっていう話です。だからワードキャンプ大阪だったら、関西周りの人が中心となってイベントを作っていく。で、さっきも言いましたが、みんなでボランティアということで、このワードキャンプって儲かるのみたいな話が出たりするんですけど、そういう意味では別に儲かるとかそういうことはなくって、みんなボランティアでやっています。で、すごく重要なのはワードプレスプロジェクトを正しく反映しましょうっていうので、これはちょっと次の方に行くルールっていうものがあって、そこに続きます。で、金銭的利益を目的としないっていうのは、みんなでボランティアっていうのにも通じるんですけど、例えば、スポンサーフィーを払ったからといってセッションができるわけではないし、誰かの金銭的目的のためにワードキャンプをするっていうことはないっていうものになっています。で、ワードキャンプはさっきのはガイドラインなんですけど、ルールっていうのがあって、ただルールって言っても基本的に参加者さんにはそんなにないです。どっちかっていうと参加者さんが安心して参加できるようにするための行動規範っていうものがあります。で、ちょっとここ詳しくは書いてないんですけど、行動規範は内容としてどういうものかっていうと、例えば暴力的な行動をしないとか、割と当たり前といえば当たり前のことなんですけど、そういったことを改めて言葉にして決められているものです。で、それと別にワードキャンプの運営スタッフ、スピーカー、スポンサー、ボランティアには同意書というものがあって、参加者さんよりもちょっと強くこういうルールでやりましょうというものがあります。で、その中にはさっきの、ワードプレスの正しく反映するっていうようなもので、
いわばライセンスを守ってますかっていうことだったり、トレードマークワードプレスっていう名前を正しく使ってますかっていうことだったりっていうような取り決めがあって、それに対して大丈夫ですよっていう人だけが運営スタッフとかスピーカーとかスポンサーとかボランティアになれるっていうふうになっています。興味のある人はぜひ一回見てみてください。で、こういうじゃあガイドラインとかルールって誰が決めてるの、誰か偉い人が決めてるのっていうふうになるかと思うんですけど、それは違って偉い人が決めてるわけではないです。じゃあどうやって決めてるのかっていう と、メイクワードプレスっていうところに、いろんな、まあ、なんか日本語にすると貢献になっちゃうんですけど、コントリビュートできるワードプレスに関わりましょうっていうチームがあるんですね。今これ一部なんでコアとデザインだけ見えてるんですけど、その下にコミュニティチームというものがあります。で、コミュニティチームの中にこういうふうに、あ、これなんかこの時ちょっと Wi-Fi つながってなかった、黒いの出てるんですけど、コミュニティチームの人がいろんなディスカッションしてるんですね。で、その中でルールを決めていったりでしていくので、今決められているものでもこれ決められてるから守んなきゃいけないねっていう話ではなくって、このルールはこうした方がいいんじゃないみたいなことっていうのがここで話し合われています。で、さっきのコミュニティチームのところのサイドバーにこういうふうにいろいろあるんですが、まずコミュニティチームではチームミーティングっていうのが、メイクワードプレスのスラックがあるんですけど、そこに、コミュニティチームっていうチャンネルとコミュニティイベントっていうチャンネルがあって、コミュニティチームの方のチャンネルでミーティングが行われています。で、コミュニティチームとあとポリグロッツっていう多言語化のチームとかの特色として、チームの人間が同じタイムゾーンにいるわけではないので、その決められた定期ミーティングの時に2回タイムゾーンに合わせて行われています。で、2週間に1回、日本でいうとこれ11時 UTC なので、日本でいうと夜の8時かな、7時か8時にコミュニティのミーティングがあります。そこで、まあ、なんかこの2週間みんな何したとか、このさっきの投稿のところこういう投稿があってどう思うみたいな話が、やっぱりあそこの掲示板の方がメインなんですけど、掲示板では書きづらいこととかをちょっと気軽に書いて話をするみたいなことが行われています。で、次がオフィスアワーっていうのがあって、こっちは、コミュニティイベントの方のスラックで行われるんですけども、例えばワードキャンプをしている時に分かんないこととか困ったこととか、あとなんかミートアップとかでもそうなんですけど、そういうコミュニティに関するイベントで分かんないこととかがあった時に、この時間に行ったら誰かがいて答えてくれますよっていう時間があります。で、それからコミュニティデプティっていうプログラムっていうふうになってるんですけど、この人たちっていうのは、まあ、基本的には誰でもなれるっていうか、なりたいですって言って、そのちょっと勉強とかをしてなるんですけど、でこのコミュニティデプティっていう人たちがそのチームミーティングに参加したり、オフィスアワーで質問に答えたりっていうのが結構中心になってます。でも誰でも入れるんですよ。これからなりたい人とかでも参加することは別にできて、誰でもウェルカムところで。で、ここにあるのがサイドバーからのリンク集なんですけど、デプティハンドブックっていうのが、その人たちがどういうことをしているかっていうことがまとめられています。で、カレントデプティーズっていうのは今なっている人で、デプティアプリケーションフォームっていうのは私がなりたいですっていう申し込みをするっていう。で、カレンダーっていうのはどういう活動をしているかっていうのがあります。で、日本からもいまして、今3人います。で、森山真由子さん、東京の、と、高野直子さん、今日オートマティックのスポンサーブースに
いらっしゃると思います。で、私がいます。で、どういう活動をしているかっていうと、なんかそれぞれ違ったりとかもするんですけど、私とか直子さんっていうのは、今は主に、ワードキャンプのメンターっていうのをしていて、各ワードキャンプで初めてやるワードキャンプとか、まあなんか実行委員長とか大体みんな初めてするじゃないですか。で、どうしたらいいのか分かんないことって結構あるんですね。で、それをさっきのオフィスアワーとかでも聞けるんですけど、なんかそう、そのタイミングじゃなくても結構お世話を焼くというか、分かんないことあったら聞いてねっていうことであったり、今うまくちゃんと進んでますかみたいなことをしたりとかっていうのもしています。あとコミュニティっていうのはワードキャンプだけではなくてミートアップもあるので、そのミートアップの、どういうふうに進んでるかなとか、日本のワードベンチっていうのはオフラインでワードベンチっていうサイトが中心ですっていうふうに宣言されてるんですけど、海外の主なミートアップっていうのはそのオフラインでしましょう、あ、そうか、ごめんなさい、ワードベンチはオンラインですね、サイトで。で、ミートアップはオフラインなので、そのオフラインのイベントが例えば1年間なかったところに最近どうですかみたいなメッセージを送って、じゃあモデレーターさんをチェンジした方がいいのかなとか、もう引っ越してるとかそういうこともあったり、状況が変わって仕事が忙しくて今活動できないとかいうこともあったら、じゃあ他の人にしてもらうといいかもしれないですねとかっていうことをやったりとかもしています。で、日本でコミュニティについて相談したいときは、じゃあどこに行けばいいのっていうと、日本はワードスラックっていうスラックがあるんですね。で、そこがコミュニティチャンネルっていうのを持っているので、そこに来てちょっとなんか分かんないこととか聞くと分かる人が答えてくれたりとか、あと例えば新しくワードベンチを立ち上げたんですけど投稿したいですとか、そういうこととかもここに書かれてたりとか、します。で、ワードキャンプをまあやりたいと思ったらっていう話なんですけども、ワードキャンプをやるためのまあガイドラインで、その地域のイベントですっていう話が あるんですけど、なので地域でのミートアップをまず始めて、ミートアップで仲間を作って、その仲間とワードキャンプをやりましょう。なのでまずワードベンチだったり、まあ、ワードベンチっていう名前じゃなくてもいいんですけど、何かミートアップを地域で始めよう。で、もしも地域にすでにあったらそこに参加して、そこのコミュニティに貢献していくっていう形でいいと思います。ドキュメント、そういうドキュメントが日本語のものはどこにあるのっていうと、ワードキャンプジャパンっていうサイトにあります。で、そのワードキャンプジャパンサイトっていうのでリニューアルをしましたっていう話を今からするんですけど、これは前のサイトのイメージなんですね。で、まあ、そういうふうにドキュメントとかが載っているので、どういう意味合いのサイトなんだろうっていうと、まあ、こういうふうにオーガナイザーしている実行委員のためのサイトっていうニュアンスが結構強い。ね、例えば JA ワードプレス ORG とかロゼッタサイトって呼ばれてるんですけど、あれは巨大なマルチサイトでデザインが全部共通してるんですね、世界中。JA じゃなくて他の言語、ロシア語とかフランス語とかでも共通していて、いっぺんにもう強制的に例えばレスポンシブになりますとかリニューアルがされるんですよ。で、ただこのワードキャンプジャパンっていうのはやっぱりマルチサイトではあるんですけど、ワードキャンプ ORG っていうところでやっているデザインは自分たちでするサイトなので、結構なんて言うんでしょう、強制的にリニューアルされることもなく、じゃあでも誰がやるのっていうと、まあいわば実行委員のためってなると一部の人っていう感じもするので、手をつけられない感じがあって、なかなかリニューアルが進まない状態だったんです。でもさすがにレスポンシブぐらいにはしたいということを思って、ちょっとリニューアルしたいなっていうのを言い続けて、で基本的にはその
一部の人のサイトではあるけれども、そういう実行委員とかこそ情報が必要じゃないかなと思って、で、まあ、実行委員になるときにそのルール同意書とかでも、あなたたちはワードプレスを代表するんですよっていうふうに言われるけど、その人たちが情報を取れないっていうのはちょっと不便だなっていうふうに思って、まあ、見やすくしたいな、情報を充実させたいなっていうふうに思いました。で、どっから始めたかっていうと、結構遡りまして、2014年の6月に、まあ、コンテンツ翻訳、まあ、サイトデザインの更新の協力者を募集しますっていうのを出したんですね。で、この時に結構翻訳は何ページか進むことができたんですけど、ちょっとデザインまではなかなかいかなくって、デザインどうしたらいいのかなってなんか模索してる感じですね。模索してるけど、まあ、仕事じゃないからちょっと後回しにもなるしみたいな時期が続いて、で2017年もここですでに3年経ってるんですけど、ワードキャンプ京都の2017年去年のワードキャンプ京都でコントリビューターデーにちょっと ささやかな感じなんですけど、ジャパンワードキャンプのサイトリニューアルをしましょうっていう、でまあ、なんかコントリビューターデーっていうのが明日あるんですけど、まあ、貢献者の日って言って、まあ、みんなでワードプレスに関わっていきましょうっていう日なんですけど、それまでは割と、まあ、なんか海外でやっているコントリビューターデーの、まあ、こういうことをやってるからそういうことを日本でもやればいいんだみたいな流れでやってきていて、それは別に悪いことじゃなくって、どういうふうにやり方を模索していってるっていう感じだったんですけど、まあ、ここら辺で、まあ、どうしても翻訳とか日本特有のものっていうのがあるので、そういうこともやっていけたらいいねって言って組み込めた感じです。でこの時じゃあグループに分かれてどれぐらい進んだかっていうと、まあ、方向性の確認で、まあ、ワイヤーフレームを作って、で GitHub のリポジトリを作るって、まあ、なんかやっぱりこの方向性の確認っていうのが大事で、ワードキャンプジャパンっていうサイトを行った時に誰に向けてるのとか、まあ、どういうふうなサイトにするのっていうのを割と1日かけて話し合った感じです。というわけでここではまだ別になんかリニューアル前の一歩にも行ってるかな、一歩には行ったかなぐらいの感じで、で続いてワードキャンプ東京の2017年で、これまだ出来上がってないんですけど、ここでやっと環境についてと、まあ、主にこれからの進め方どうします、ここで完成するっていうのは割と諦める感じで、もうなんかこれからの進め方をどうしましょうというのと、まあ、ドキュメントの整備とかを進めた感じです。で、まあ、その方向コントリビューターでみんなが会ってできたことっていうのは方向性を決めて完成までの作業の道のりを作ったっていう感じですね。で、そこで決めたことっていうのは、さっきもちょっと出た、ワードスラックっていう日本語でコミュニケーションを取れる場所で、ワードキャンプ JA メタチャンネルっていうのを作って、そこで定期ミーティングをしましょう。これはグローバルのコミュニティチームとかと同じやり方なんですけど、もうなんか強制的になんか月に1回とか2回とか、まあ、進捗を話し合ったりどうするかっていう話し合いをしましょうっていうのを決めます。で、コントリビューターデーではその時に参加していなかったここ千秋さんがこうスラックでやることによって参加してくれるようになりましたいうので、ちょっと巻き込まれ代表で話をお願いします。はい、巻き込まれ代表の小原です。お願いします。自己紹介させていただきます。小原千秋と申します。私もワードキャンプ関西2014年から2016年まで実行委員をしてました。2016は副実行委員長実はやってました。で、去年のワードキャンプ京都2017でちょっとエグい巻き込まれ方をされスピーカーとして喋りました。で、ワードベンチ京都ちょこちょこ参加してるので、もし見かけたら声かけてください。巻き込まれたって言いますけど、
私自分から巻き込まれに行きました去年のワードキャンプ京都2017に参加した時にちょっと久しぶりのコミュニティイベントに参加したんで、ちょっといろいろな仕掛けをもらって、ちょっとなんかやりたいなっていうのもあって、ちょっとこの時期私ちょっと転職したばっかりで、それまで自宅でコーディングをしてたんですけど、インハウス系のデザイナーになって全然技術に触れる機会がなくて、ちょっとフラストレーションが溜まってたんです、ちょうど。なので、なんかやりたいなって思った矢先に、ちょっとこういうワードキャンプジャパンのリニューアルの話を聞いて、やりたいなってちょっとちらって言ったら補足されましたで、私が担当したことですけど、主にコーディングです。リニューアルにするにあたり2017を使うことになったので、その豪邸さんがデザインを作ってくれたんですけど、そのデザインに合わせて、SCSS を付けました。あと、概要ページなどの固定ページに使われてるちょっと特殊なプラスをつけたりとかしたところの CSS の調整も私が担当しています。で、普通のサイトとワードキャンプのサイトで、ここに書いてある通り JavaScript が全然使えません。本当にもう CSS だけでサイトを整える必要があるので、まずそこを理解して Y を作るなりデザインを作るなりしないといけないんですけど、今回はチームメンバー全員がその固テーマみたいな作り方をするっていう風に理解していたので、スムーズに進めることができました。作業に使ったツールなんですけど、ローカル環境は VCCW っていうワードプレス用のローカル環境を作れるものがあるんですけど、それをベースにしてトレオリさんっていう人が WCCW っていうのを作ってくれました。で、この環境はもう本当にメイブラントアップっていうコマンドを叩くだけで、もうワードプレスの環境がすぐできて、あとガルプファイルだったかな、コンパイルできる環境が入ってたので、もう特に私が新しいガルプファイルを作ったり NPM スクリプトのファイルを作ったりすることはしてなくて、本当にもう SCSS 書いただけっていう感じです。なんで作業する上で、なんかこのスクリプトが動かないとかそういうことは全然なかったんですけど、個人的にちょっとキット触るのがすごい久々でそこでちょっとあれこれどうやったっけってもたもたしてしまって、で私この時初めて知ったんですけど、ブランチをチェックアウトするときに指定できることを初めて知って、これがちょっとエレたことです、はい、で最初別のブランチからその SSS 作ってしまったので、本来ないといけないファイルがなかったりとか、これあったらおかしいよっていうファイルがちょいちょいあったんですけど、主にトロイニさんが全部その辺ファイルを把握してたので、これ出してとかこれ消してって言ってくれて、すぐ大事には至りませんでした。このチームに参加できて本当によかったと思います。はい、今千秋さんも話してくれたんですけど、結構ワードキャンプのサイトって作るのが大変で、仕組みとしては今回のワードキャンプ大阪とか、次のワードキャンプ帯島とか、9月に あるはずのワードキャンプ東京とかと同じなんですけど、その JavaScript とか PHP っていうのは一切使えないんですよ。本当に CSS のみで形を整えるっていうので、ただ日本は基本的に割と凝ったビジュアルを出しがちで、世界中のワードキャンプ見てると本当なんかデフォルトテーマのまんまトップ画像だけ変えてますみたいなものとかもあって、どこまでやるかっていうところはあるんですけど、で、大変なので、その仕組みをわからないといけないっていうのと、そのワードキャンプのサイト自体にデフォルトで入ってるプラグインとかも
あって、結局環境構築の時にそこら辺をどうするかっていうので、一応ワードキャンプのそのドキュメントの中で、あのこれをやったら環境構築できるよみたいなのもあるんですけど、なんか日本語とちょっとその環境が微妙に合わないとかもあって、それでなんかすんなりいくかって言ったらうまくいかないところもあって、環境構築というこのちょうど別に狙ったわけじゃないですけど真ん中にいてくれるトロユニさんがあの非常に役に立ってくださいました。で、私なんて今ここでこんな風に偉そうな感じで話してるんですけど、私やったことってほぼやりたいよって言ったのと、あのドキュメントの整備をずっとしてただけで、デザインはゴーテンさんがしてくれて、 CSS は千秋さんがしてくれてっていう感じで進めています。で、無事リニューアルすることができました。で、基本的には非常にシンプルなサイトなんですけど、よかったら見てください。で、あの、まあ、とにかくやりたかったあのレスポンシブ化したいっていうことがまずできたので、すごい良かったなと思ってるんですけど、でこれに関してはもうまだなんかこれで完成だねっていう感じでは思ってなくって、フィードバックっていうのはすごい歓迎なので、あのスラックのチャンネル、あのワードスラックの中のワードキャンプ JA メタだったり GitHub の方で一周で言ってくれたり、あのプルリクエストくれたりっていうのはあの非常にお待ちしています。で、これからなんですけども、まあ、とりあえず見た目見やすさっていうところの第一歩はいけたかなと思っているので、情報を充実させていきたいと思っているんですね。で、日本ってすごいコミュニティ盛り上がってると思うんですよ。ワードベンチがあって、今イベントカレンダーとかでも1月にもうなんか1月じゃない、5月は15周年とかもあったこともあって、もうなんか30個とかイベントがあるような状態で、これだけ各地でやっているので、そういうことに対しての日本語のドキュメントっていうのはもっとあったらみんな楽になるんじゃないのかなと思っていて、で、海外の方ではそのミートアップっていうので、ミートアップオーガナイザーハンドブックっていうところで、こういう時どうしたらいいとか、こういうふうなやり方をしたらいいよっていうのがあるので、それをちょっと翻訳どんどんしていきたいなと。で、ワードキャンプオーガナイザーハンドブックっていうのもそれと別にあって、今ちょっと話をしたようなワードキャンプのサイトの作り方みたいな話であったり、ルールであったり、ガイドラインであったり、あとは、すごい細かい話になると、お金をどうやって入金されて出金するかとかまで書いてあるのがあるんですね。で、そういうのがやっぱりどうしても英語だとみんな読みづらいので、ちょっとどんどん翻訳していきたいなと思っています。あとここに書いてあるワードキャンプジャパンっていうところのトップの画像も募集しています。これなんか募集しますってブログに書いて出したら1枚も応募がなくて、すごい寂しい思いをしたんですよ。で、まあなんかね、あの分かってるんです、そういう風になることは分かってるんだけど、寂しいので、ぜひなんか周りのデザイナーさんとかに言ったり、今来てくれた人とかがこれ使ったらいいんじゃないみたいな感じで、ぜひあのできることをみんなでちょっとずつやったら、なんかちょっと素晴らしいものができるっていうのがオープンソースの考え方だと思うので、一緒にやりましょうっていう。で、コントリビューターデー、明日のコントリビューターデーでドキュメント翻訳をなのでしていきたいと思います。まあ、なんかドキュメント翻訳だけじゃなくって、さっき の, あのサイトについてっていう話もできると思います。で、ワードプレスでのいろいろな関わり方っていうのがあって、もちろん使うとか仕事で使うとか、それからさっきの一番最初の頃にやったメイクワードプレスとかで見ると、あのコアとかモバイルとかアクセシビリティとかトレーニングとか、まあ、いろんな関わり方があるんですけど、まあ、その中の一つにコミュニティがあって、私から見るとすごく日本は盛り上がってると思うので、なんかそこで参加する一人として、いろんなジャスみんなが便利になることができたらいいんじゃないのかなっていう、それはなんか誰かのためとかいうよりも、
全部同じ考え方なんですけど、自分があれこれどうなんだろうとか、これ不便だなって思ったことを解決することをシェアできたら、それがいろんな人のためになって、いやそれ私も分かんなかったんだよとかみたいな感じ でそれはどのチームでも同じオープンソースのやり方でワードプレスを支えているんじゃないのかなと思っています。でというわけで、明日のコントリビューターでぜひ皆さんお待ちしていますっていうところで、スライドの方は終わりたいと思います。ありがとうございました。なんか Q&A があればという10分なんですが、でも人数少ないからちょっとフランクにすごい行けたらいいかなと思って、はい、なんかありますか、フランクなものから目ちょっと上どうするんですかみたいな、ちょっと前のめりに来る感じのも、はい、なんか前もなんか東京の時とかでも翻訳のセッションとかってすごい来る人少ないんですよなので今ここにいる皆さんはすごい選ばれた人なのでむしろどうして来られたんですかこのセッションによかったら引っ張ってきたじゃあワードベンチとか参加されてるんですか。札幌暮らしたんですけど、ワードベンチ札幌って年に1回あるか何かぐらいなんですけど、札幌ってサブサブに、うん、あ、そうなんですね。じゃあワードベンチ乗せてください。黙々会とかに、はい東京9月にあるのでよろしかったら来てねぐらいで、副実行委員長さん、はい、
なんで、あの私あの実はスタッフ2年目で、あの後継何よっていうぐらいの時の何もやってないかとこからやって、すっごいあのやってるんで、よかったらスタッフとかもそういう貢献の仕方もあるって教わったので、はい、意気込みさえあれば大丈夫なんで、いろいろコントリビュートしてくれたらと思います。すいません。はい、ありがとうございます。すごいなんか不思議な空間になってはい、もうタイムキープが5分前って言って、すごい仲間感が出てで、それはなんか結構そのワードキャンプっていうことだけじゃなくて、他で何かコラボレーションしたいなとか、お仕事とかそういうつながりとかで、まあこの人にはこういうことを任せて大丈夫って分かったりとか、普通に友達としてあの遊びに行こうかなっていうのがあったりとか、そういうのが何て言うんですか、自分がワードプレスからもらってるものの一つだと思っていて、なのでイベントも頑張ろうかなって思うモチベーションになってるかな。ちあきちゃんどうですか？私も、まあ、当日来て楽しいなってなって、あ、来年もやろうかなってでも準備期間がこうある中でもう来年はいいかなって当日に、あ、来年もやろうってお父さん、あら、ちょっと休みたくなってでもなんかその自己委員としてやってる中で言うと、絶対波があって、自分の仕事が忙しくって今はチームのことに関われないとかいうこともあって、なんかそういうことをこう言えるチームが作れたらいいんじゃないのかなと思ってて、ごめんなさい、ちょっと1週間抜けますみたいな沈黙しますみたいな、でも1週間後には戻ってきますとかだったりとか、そういうチーム作りができるのが仕事ではない、こういったワードプレスのイベントの魅力かなと思います。ありがとうございます、はい、あ、すいません、はい、私もちょっと喋ってもいいですか？はい、はい、どうぞ。私あの小木島の実行委員に今回初めてワードプレスに参加させていただくんですけれども私も先ほどしてもらったその意識高い話ですけどもあの私も結構あの疑問に思うところがあってですね、まあ、ちょっといろいろ考えてるんですけども、今の時点での僕 の, あの意見としては、そのワールドキャンプってその開催ごとにテーマみたいなやつがあるんですよ。こう、まあ、短い分だったりとかいろいろだと思うんですけども、そういうのとか、その今回のワールドキャンプはどういうふうにしようかなっていうコンセプトとかあったりとか、そういうところからやっぱり参加できるとすごくあの高まるんじゃないかなと思いますだから途中ぐらいからだんだんこうやらなあかんタスクがこう積まれてくるんですだからこう燃え尽きそうになるのはちょっと危険だって思う時もあるんですけど、やっぱり最初のその部分がやっぱりパワーになってるんじゃないかなというふうに思いましたので、はい、以上です。林さんはずっとワードプレス TV にコントリビュートしてくれてて、これこんなに緩いけどどっか行くかな、あのワードプレス TV に動画がアップされるんですよで、そうですね、ここでの、はい、あの発言は十分注意してアップするののお手伝いとかをずっとしてくださってるんです。ありがとうございます。じゃあちょっとお時間がもうそろそろちょうどなりましたので、ちょっとこのセッションはこちらで終了させていただきます。はい、中田さん、小原さん、ありがとうございました。もうちょっとお聞きください。この後会場にいて懇親会も参加されますか？はい、あと、4時25分からのなんか9
今日決まったコントリビューターパネルディスカッションという林間さんが来れなくなって差し替えでするんですけど、そこにも私も参加するので、その時ワードキャンプ小木島の実行委員長の西川さんも多分参加する予定だったと思うので、あのぜひ聞きに来てください。お願いします。じゃあすいません、このセッションこちらで終了させてもらいます。ありがとうございます。